ここは大田市内のコンビニエンスストア。記者が電子マネーを購入しようとレジに行くと、摩訶不思議な出来事が。3万円でお願いします。申し訳ございません、お客様。今ですね、小田警察署の方から電子マネー3万円以上販売する際の通報を強く要請されておりまして、通報してもよろしいですか？なんと電子マネー3万円以上を購入しようとすると、警察に通報されるというのです。さらに信じられない出来事が。10分程度で警察官が到着します。お待ちいただく間に300円分のお買い物ができます。お代は警察官が支払います。なぜか警察官が来るまでの間、買い物をして待ち、警察官が300円をおごってくれるというのです。不思議に思いつつ商品を入れ、レジに向かうと警察官がやってきました。こちらの方、何のために Google のカードを買いに来られました？携帯のゲームで課金をするために買いました。警察官は高額な電子マネーを購入する理由を調べます。そして特殊詐欺とは関係がないと思いますので、お店の方には説明します。このまま購入を進めていただいて構いません。ご協力ありがとうございました。ありがとうございます。聞き取りが終わると、会計のうち300円を警察官が払ってくれました。実はこれ、大田警察署が始めた特殊詐欺防止の取り組みなんです。今年、島根県内ではある特殊詐欺が猛威を振るっています。これは架空料金請求詐欺という種類の詐欺になります。架空料金請求詐欺。嘘の支払い義務を口実にコンビニなどで電子マネーを購入させ、そのカード番号を聞くことで金を騙し取る特殊詐欺です。今年8月末までの島根県内の特殊詐欺被害額およそ4580万円のうち、実に8割のおよそ3682万円を占めています。そこで大田警察署は7月から市内のコンビニ全10店と協力し、3万円以上の電子マネーを購入しようとした客がいた場合、必ず通報してもらい、詐欺の疑いがないか聞き取りをする取り組みを始めました。さらに警察が到着するまでの間、きちんと待ってもらうため、いわば警察のおごりで300円分の買い物をしてもらうユニークなアイデアを採用。全国で初めてということです。ところでなぜ300円分なのでしょうか。仕掛け人に尋ねると、遠足の300円をヒントにさせてもらって設定させてもらいました。この300円というのはですね、非常に何を買うか迷う金額を設定することで、警察官が臨場するまでの間、お客さんに商品を選んでいただいてですね、警察官が到着する間の時間を稼ぐという意味で300円を設定しております。ちなみに警察が払う300円はポケットマネーではなく、市の防犯協力会の予算から支払われているということ。このユニークな取り組み、実はすでに成果も出ています。今のところ大田市内で2件の通報があって、そのうちの1件は特殊詐欺でしたので、これを被害防止に成功しております。警察官のおごりで時間稼ぎ。大田警察署は今後もこの取り組みを継続していくとしています。